かなりストレスかかるから、ドローンっていうのは。一旦止めますよと言いながらこっちで撮ってる。あそこにいるよ、見えてるよ、あそこにいるよ、ちっちゃいけどな見えてるんだよ。終わった。終わったけど処理に時間かかるからね、これスフィア。今度もう少し向こうまで行ってちょちょぎれぐらいまでも行って戻ってきましょう。どの辺まで行けるだろうね。まだ20分ほど飛べるから。あ、鼻水が入った。行こう。動画いいでしょう。行こう。
スーフィアスーフィア連発。もう一回スティック触っちゃった。もう一回ね、やり直し。